寒っ。ああ、あなんか暗くね。あ、な、あ、ちょ、なんだこれ。あ、先輩、何じゃなくて、なんすかこの状況。これ、車じゃないっすよね。なるほど。ったく、クソみたいな趣味してますよね、先輩。なんでそんな怒ってんの？え、弟さんにキスしたかな？ほっぺじゃなかったっすか？はいはい。すいませんでした。した一回だけね。通してくんなかったから。とり、とりあえずこれ取ってもらっていいっすか？あと、めちゃくちゃ寒い。さ、焼くたんびにこういうさ、意味わかんないコード取んのやめてもらえない？もうね、先輩。めんどくせえな。ねえ、先輩。先輩の顔見てないの嫌だから、これ取って。先輩の顔見てるの好きなんですよ、本当は。やっぱ先輩んちだ。たく、何そんな焼き餅焼いてんすか？なんもないっつったじゃないっすか。いや、まあ、あれは事故みたいなもんっすけど。だから、兄弟だから好みが似てるとか、そういうことは知らないっすけど。ねえ、今日普通に寝たいって言ったよね。マジで寒いんだけど、これ以上風邪悪化したらどうすんの？マジで治るまでお預けとかになりますからね。だったら今日ちゃっちゃと寝かして、治させちゃった方がいいんじゃないですか？はなんで頭も顔もいいのに、俺のことになるとそんなバカになるんすか？もうちょっと考えて行動して。え？弟さんに狙われたとかそんなことないですし、だとしてもなびかないんで大丈夫です。それに、こんなめんどくさい、本音です。いちいちこうやってすねんだから、たく、ご機嫌とんのも大変なんすよ。ねえ、だから先輩、今日は寝かして。うん、ありがとう。はぁ。まあ、くっついて寝る分にはいいっすけどね。まあ、とりあえず寝たい。まあ、それは起きてからの体調次第で。はい。あと、この後弟さんと喧嘩とかしないでくださいよ。はいはい。いい子っすね。たく、なんでこうなんだか。
あ、起こしちゃいました。すいません。俺も、咳込んで起きたんですけど。大丈夫ですって。うん。ほんと。はぁちゃんと明日医者行くし。うん。ねえ先輩。一緒に寝てるとさ、先輩、寝れないかもしんないから。俺ソファーとかでいいっすか？いや、だってまた起こしちゃうかもしんないし。別に、帰るとかどっか行くとかじゃなくて、何時だと思ってるんすか？3時帰らない。帰らないっすよ。そもそも先輩ん家に連れてきたの誰でしたっけ？泊まるって言ってありますって。うん。だから、家にはいるから、とりあえず、ソファ。どうしても嫌なんすね。わかりました。その代わり文句言わないでくださいよ。どうも。まあ、とりあえずは。先輩常備薬とかないんすか？咳止めみたいな。いや、聞いた俺がバカでした。先輩なんか風邪とかと無縁そうな生活してますもんね。なんかめっちゃ元気そう、普段から。いいっす、いいっす。今は勘弁。だから今はったく。まあでも、起こしてすんませんでした。少し落ち着いたら寝れるかなって気がするんで。まあ、とりあえず。なんか、いや、なんつうか、知らない番号から電話来てたんで、なんだろうって思っただけです。はい。いいっす、いいっす。ほんと知らない番号なんで。出なきゃいいだけだし。いるって。トイレ行ってる間に帰らねえよ。たく。にしても、めちゃくちゃ鬼で。誰これ。明日、起きてからかけてみ、いや、次かかってきたら出るか。とりあえず寝たい。もう一回寝まそう。やあ姫、今日の動画も楽しんでくれたかな？君にとって素敵な時間になっていたらいいな。また、俺に会いに来てね。
いつでも君を待ってるよ。俺の可愛いお姫様。次会えるまで浮気しないで待っててね。